どうもこんにちは。ラストフレームワーク調査の続きを決めていこうと思います。前回からディーゼルの導入をやっています。である程度導入はできたので、コードの方を書いていってる途中ですね。やっていこうと思います。前回ね、アクティックスの方まで戻ってきて、サンプルコードをね入力してたとこで、このストラクトだけ入れたとこですね。その続きからやっていきます。はい、あ、これちょっと伸ばしていいかな。このくらいで大丈夫だろう。はい、でインサートニューユーザーというのを作るところからかな、やっていこうと思います。はい、でこのストラクトニューユーザーというのは結局このディーゼルのテーブルのこのスキーマにつながってるので、これかな、これね。なのでこっちは自動生成されたやつなんで、まあ、これに対して1個ストラクトを作ってあげなきゃいけないみたいですが、この辺が何でかよく分かってないっていうのがありますが、まあやっていこうと思います。まあ上は定義で、上はっていうかスキーマの方は定義で、こっちは実体というか、まあそんな感じなのかな。インサートニューユーザーと、はい、まあその辺も分かるようになるといいんですけど、コネクションとしてアンドミュットの、SQLite ってなってますけど、MySQL コネクションですね。はい、ユーザーネームというのがあって、ストリングをもらってくる形で、ユーザー名をもらってきた。もらってきたユーザー名のデータを作りましょうと。で、DeepL のクエリーリザルトというのを返すということっぽいですね。で、ユーザーを返すとなってますが、このユーザーはどこにいるんだ？まあまあ、とりあえずいいか。これニューユーザーじゃないのかな？はい。ユーズクレートだからセルフのスキーマのユーザーズの DSL の米というのをやる必要があるらしい。全然わからん。はい。で、レッドで UID を作る。UID は別に作る必要ないかな。元のやつはなんか UID が ID でストリングなんで、ここで自分で作る必要があるっぽいですけど、 UID はいらんべ多分。はい、でレッドでニューユーザーを作ります。ニューユーザー、これニューユーザーだからやっぱこれいらないのかな。 ID はいらないような気がするな。消しとこう。はい、でネームがユーザーネームで、ここにアンパサンドがいると。はい、参照渡しにしなきゃいけないっぽいですね。でユーザーを作ります。ちょっとエラーが出てないのがもう怖いな。ディーゼルインサートイントゥというのがあって、ユーザーズを入れると、あ、ユーザーズに対してか、バリューズで、でアンパのニューユーザーということで、これで入れられると。でエグゼキュートしましょうと。全然他が効いてないぞ、怖いぞ。でエクセプトで、エラーインサーティング、はい、まあいいか。はい、パーソンということで、これで入れれますよと。あ、その後もあるんだ。で、レッドのユーザーを、今度取んのかな？ユーザーズで取りますよ。ドットフィルターで、ID は取れないからな。インサートイントゥーで帰ってこんの？ ID が取れないんですけど。まあまあ、まあまあいいか。フィルターの IDEQ で、ああ、こう書くんだ。ID の EQ で、and UID ってやるんだけど、これはできないからコメントアウトしておきます。で、ファーストね。まあ、ファーストで言ったらとりあえずはね、まあ1件だけど、ユーザーを取って、コネクションを渡してあげると。エクセプトで、エラー、ローディングパーソンと。はい、いうことで。まあいいでしょう。で OK を返しましょう。
はい、ユーザーを返しますというのが全貌になってます。はい、大丈夫なんだろうか。アクティックスウェブ DB の方がフィニッシュ一旦止めてもう一回起動かけりゃいいかな。多分今の状態でコンポージュの方でカーゴウォッチになってるからウォッチで動いてくれている、あフェッチになっちゃう、あそうかそうか、リビルドしなきゃダメなんだ。コンポーズアップビルドでハイフンハイフンビルドつけるとビルドしてアップしてくれるんで便利。はい、ちょっと時間かかるんで次行きましょう。で次に、下のようなクレートを使用してデータベースプールをセットアップする必要がありますということで、これを作っていけないとデータベースのコネクションを毎回毎回発行することになるんで、まあクソ遅いということなんで、これを作りましょう。まあ、なんかいろいろ大変ですね。まあここでいいか。まあ、とりあえず適当なところで作ります。タイプで DB プールというのを作ります。R2D2 っていうのがあるけど、これはなんだ ?R2D2 ってなんかまた別のフレームワークというか、別のクレートかな？あ、そうだね。R2D2 は別のクレートです。カーゴアットの、R2D2 をやる必要があるっぽいですね。カーゴトムルに、追加ですかね。エラー起きちゃったな。エラーが起きちゃっているのは、これは単純に起動時に起こってらっしゃる感じかな。そうですね、ダウンロードカーゴはできたけどミッシングはリブターゲットだって。あそう、あまあメインでエラーがあるからダメなんだ、そういうこと。ちょっと待ってくれよ、メインにエラーがあるとビルドすら失敗するのか。エスタブリッシュ ここだな。ここをコメントアウトしておけばとりあえず大丈夫かな。起動かかるまでの話なので、コピーまで行ったから、あアップと、あコピーか、そうか、コピーしてからクレートのインストール始まるから、これは嫌なんだよな。このメインあでもメイン変えな、そうかメイン変わったらなんかいろいろ変わるのかな、入れ方が。はい、まあカーゴにこれ入れたんでまあ無駄ではないんですが、まあ続きやっていこうか。ちょっと難しいところだね。R2D2 をインストールしたところで、はい、ここなのでちょっとコメントの中でやるのつらいな、外でやるか。はい、あ来たね、 R2D2 のプールをもらってきます。こっちはウォッチがねえって怒ってんな、やっぱり。あそう、なんでですかね。まあしょうがないか。ここでつまずくわけにはいかんのよ。まあカーゴラン、ちょっと一旦バッシュにするか、じゃあ。はい、ここはバッシュで TTY を、true にしておきましょう。はい。まあ、こうすると、API サーバーはただただ起動するだけになるんで、コンポーズングチェックで API サーバーに入って、中でカーゴランを毎回叩いてあげればいいっていう形になります。カーゴインストールすぐ終わるでしょ。あ、なんかエラーが出てるわけではないのかな？大丈夫かな？うん。はい、OKOK。でエグゼックしてカーゴウォッチはないと言われちゃうんだ。カーゴラウンするしかないね。はい、あまたここでダウンロード走ってんな。カーゴビルドをやった方がいいんだろうか。
難しいね。はい、まあいいでしょう。じゃあここでデビープールを作りつつ、プールの定義ですね、これね、 R2D2 の、コネクションマネージャーというのがあって、MySQL コネクションを、型として持ったやつを作りますと。これこうか、全部型だからこうか。はい、これがデイビープールというの定義になりますよと。これできんだったら、これできんのかな、タイプ、SQL コネクションで、MySQL コネクションってできんのかな、できるっぽいな。これができんだったら、ここに MySQL コネクション全部 SQL コネクションとかに変えちゃった方がいい気がするね。そしたら、ポスグレに変えるときに、めちゃめちゃに置き換えなくて済むんで、こういう関数定義とかも全部これだからね。これができるんだったら、これの方がいい気がするな。ちょっと、一旦ちょっと書いといてみるか。他に変えるべき場所は、なんかいっぱいありそうな気がするけど。あ、これもそうか。この辺も SQL コネクションに変えられれば、変えちゃった方がいい気がする。まあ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 いいでしょう。はい、続き、でマネージャーで SQL コネクションでアップDB か、new SQL コネクションを作る時の new をしてアップDBをする。 new ってなんだ、 new のやつがこれか。エスタブリッシュコネクションのことかな。でこれで MySQL コネクション返すから、これなんだろうかね。ビルダーでビルドしてプールを作ってマネージャーを渡して、エクセプトするということをするんだけど、これどうしたらいいんだろうな。はい、これでMySQL コネクションと。ああ、こんなに時間がかかるはずではなかったんだけどな。これで MySQL コネクション、スレッド間で共有できないため使用することができません。これはディーゼルです。ああ、そういうことか。これコンパイルに失敗します。MySQL コネクションであることを確認してください。はい。スレッド間で問題ないですよと言ってるから別に大丈夫なことなのかな。こっちを見た方がいいか。ラストプラスの方を見た方がいいかな。この記事ちょっと追ってみようか。これエスタブリッシュコネクションでやってるんだけど、毎回エスタブリッシュコネクションやれっていう話かな。でも、コネクションプールは使いたいよなという気はするんだけども、まあ、とりあえず無視しても作れるから次行くか。はい、まあ本当はこういうことしてコネクションプールを作ってあげないとまずいんだけどねという話をしてますが、このプールをアップデータとして持っておくっていうようなことをするっぽいですね。うん、そうすると内部で取るときにこのプールっていうのをこんな感じでこういうとこですね。こういうとこね。クエリーとかの中のここのとこに、アップデータ、ウェブデータとして、こういう形で持っておくと、プールが、ここで定義したこのプールのクローンしたやつが取れるから、こいつを使って処理ができるということになるんですが、まあ、やんなくてもいいっしょ。どこでやろうか。サブミット。サブミットは JSON でユーザーネームがちょうど入ってくるやつだからこれにしようか。はい、ここでやってみましょう。は
はい、プールゲットでコネクション取ってますけど、エスタブリッシュコネクションでデータが、SQL の、コネクション取れるんで、コネクションをここで取っちゃいます。はい。で、コネクション取りました。ああ、で、これで囲ってあげなきゃいけないのか。で、必ず、ミュット、ウェブブロックってやつで、ブロックというやつで囲ってあげないといけないらしいです。で、この囲ってあげなきゃいけないのは、ここに多分書いてあるんだけど、一番上に書いてあったな。ウェブブロック、DHL の現在のバージョン1、2は非同期操作をサポートしてないので、この関数を使用してデータ操作をするときは、アクティクスランタイムスレッドプールにオフロードすることが重要ですということで、別の方で処理してくれと言ってあげないと、メインスレッドの方で処理をするとなんかいろいろまずいんでしょうね。はい。なので、ムーブで動かしてあげるという必要がありますと。で、ブロックを渡して、コネクションを取って、ここでインサート、ニューユーザーを呼び出してあげましょうと。で、アンドミュットの、インフォの、あ、違う、こっちはコネクションか。で、インフォのユーザーネームを渡してあげることができますよと。で、かつここの後ろにアウェイトを入れてあげなきゃいけないということで、こんな感じにする必要があるということですね。完全に別のスレッドで動かしてねということを言ってますね。はい。ああ、ちょっと待ってね。もう一行ね。はい。で、どうしようか。ドットマップエラーで ERR か。エラーのエラー、インターナルサーバーエラー。めんどくさい。はい。インターナルサーバーエラーを返しましょうというような形かな。はい。良さそうじゃないですかね。うん。じゃあ、これで、エスタブリッシュコネクションとか、この辺は上にないといけないと思うので、大丈夫かな。ダメだよね。まあ、この辺は上だしよう、完全にね。はい。で、この定義も全部上に持っていくか。うん、あ、エスタブリッシュコネクションもだね。まあ、無理やり1ファイルでやろうとしてるから大変なことになってるけど。はい、と。エスタブリッシュコネクションも上に持っていきます。はい、よっしゃ。まあ、こんな感じかな。MySQL コネクションはじゃあ、一応ここはじゃあ SQL コネクションっていうことにできる前提なんですけど、はい、これが効く前提で全部 SQL コネクションに変えちゃいます。はい。はい、まあ、こんな感じでしょうかね。うん。はい。で、サブミットだけ、ちょっと定義を変えています。OK かな？これでいいかな？じゃあ、これで、一回カーゴランしてみます。まあ、エラーが出まくると思うんですけど、7個。あ、1個。7個、え、1個か。7個エラー出てんのかな？上から見ていこうか。ムーブができないよ。エクスペクテッド。なんで？これはわかんねえな。なんでよ。まあ、これちょっと置いとくか。ああ、これはムーブの書き方間違えてる？ブロックカッコムーブで。ムーブいらんかな、じゃあ。ブロックカッコムーブ、これでこうブロック、ウェブブロックがなんかこれ死んでんな、保管が死亡しているので、一回ね、そういう時はビジュアルスタジオコードを終了させて起動かけると復活するはず。これ違うやつや。復
活すると思うので、もう一回開き直します。たまにね、あのランゲージサーバーだけが死んでね、こういうことになるんで、その時は諦めて再起動した方がいい。あ、大丈夫ね。ラストイニシャライザーが動き、ラストアナライザーが動き出したんで、多分大丈夫。どっか間違ってんだ。レッドミュートで、ユーザーがないからか。レッドミュートユーザーイコールか。レッドミュート、レッドユーザーイコールか。単純に間違えてた。レッドユーザーイコール、ここムーブいるでしょ。はい。で、これはこれがいると。うん。OK。そうかそうか。で、このユーザーは、やっぱないよね。ユーザーな、ニューユーザーだろう、これ。ね、ここニューユーザーってなってるからね。多分ニューユーザーでしょう。で、コネクションを渡してということをやってるけど、怒られてるかな、これは。とりあえずいいか。ここも怒られてんな。マイスケールコネクションに しないとダメかな。そういう話じゃないのかな。ちょっと置いとくか。コーンが、レッドコーン。コーンはありますせ。マイスケールコネクションだからかな。やっぱこの定義なくすか、一回。ちょっと無茶しすぎたかな。あ、でもマイスケールコネクションって、型がなってたから、一応合ってたんだろうな。うん。インフォユーザー、ムーブしちゃったから、こっちにアクセスできないよと。コピートレートが必要だっつってね。じゃあこれにコピートレートをつければ多分こっちは解決で、コピートレート、コピーはなんだっけ、コピーだけだとダメなんだっけ。インプリメントラスト C、 あ、難しいね。コピートレートを使ってくれということを言っているんだけど、またラストが難しい問題になっちゃったな、これ。コピートレートをやるときはクローンとかなんかいるんだよね、確かね。クローンがないとコピーができないとか、なんかそんな感じだった気がするな。あ、そうだね。あれコピーは、コピーは cannot be implemented for this type だな。あ、そう。まあ、そしたら、これはこうしてレッドで、ユーザーネームをここでもらって、ユーザーネームを渡すみたいなことにしないといけないのかな。で、こいつをコピーすればいいのかな。クローンか。はい。こんな感じでしょう、多分ね。で、ユーザー使ってないから怒ってるだけなんで、これもミュータブルのコネクションにしてんだが、こっちをレッドミュットに変えなきゃいけないぞということを言ってるんだと思うね。リターンタイプが、こいつが何を返す？難しいね。なんか間違ってんだけど、何が間違ってんのか分かんねえな。これはね、コード云々の話だな。この云々、以前の話ですね。全然エラーが分からん。ロード DSL プライベートコンティビュー、なんじゃこりゃ、なんじゃこりゃ。ビッグイントがないって怒ってんだ。あ、そう。
そうか。じゃあ ID は U32 で一応持っといて、and A をつけなきゃいけないのか。はい。ID なんで起こってんだこれ。ディーゼルエクスプレッション。ビッグイントにしなきゃいけないな。そういう話じゃないね。I32 か。あれ。いや、そういう話じゃないな。原因がわからん。あれ、前回 I32 じゃなくて U32 で通ってたよね。わからんな。アンサインドビッグイントだからいいんじゃねえの。 U32、 U64 とかで行くとか。あ、行ったわU64 で行きました。はい。ニューユーザーはじゃあ ID を1にしておきましょうか。とりあえずはね、1は &1 にしてあげなきゃいけないのかな。はい、これでいいと。そうするとこのコーンはなんで起こってんだっつうと、ちょっと待ってよ、もう一回エラーになったね。 From SQL Row is not implemented for new user。わからん。これはね、もうちょっと勉強する必要がある感じですね。リターンバリューリファレンシングローカルバリアブルコン。なんでローカルバリューのコンを cannot リターンバリュー、インサートイントで返してる値は OK ユーザー。ユーザーにこいつが紐づいてからなんか返せないとか言っちゃってんのかな。なんかそんな感じがするね。これユーザーを後でいじったりできるからかな。いや、わかんねえな。でもここで返さないと、これ自体が戻り値にならないと思ったんだが、これでいいのか。マップエラーないぜ。マップエラーがない。マップエラーがないのはなんで？マップエラーって書いてあるよね。ウェブブロックでやってるんだけどな。いや、非常に難しいね。ドットアウェイとハテナでつなげてるから合ってると思うんだけどな。ちょっとね、時間が時間なんで、ね、あともうちょっとな感じはするんだけども、コンパイルが通らないのでちょっと勉強してきますはい、もうこれ以上ね深入りする気はさらさらないので、とりあえずインサートができたらやったで終わりたいくらいなんですけど、このエラーは何で起きてるのかちょっと知りたいので、そこまでは調べてくる予定、そこまではやる予定です。はい、これ終わったらね、別のフレームワークも、まあ一個だけね、アクティックスウェブだけ見てもしょうがないと思ってたんで、もう一個フレームワークを見たい。なんだっけ、アクティクス、タウリかな、タウリが多分有名、ロケットかな、どっちか。ちょっと見てね、有名なやつもう一個だけ見ていこうと思います。多分まあ似たような感じになると思うんですけど、まあ多少違いが見れればいいかなと思っています。ということで今回は以上。次回お楽しみに、チャンネル登録、高評価お願いします。では。